今回紹介したい映画はこちら、ビリーバーズです。まあ、偏愛映画と言ってもいいかもしれませんね。僕はね、まあ、大好きな映画でしたね。ちょっとね、どんな物語か簡単に説明いたしますが、まあ、舞台はとある、まあ、無人島なんですね。そこで暮らす男性2人と、まあ、女性1人、まあ、主人公なんですけど、メインキャストなんですけれども、宗教的な団体ニコニコ人生センターに所属する彼らは、まあ、お互いこのオペレーターだとか副議長、まあ、議長と呼び合って、その無人島で、まあ共同生活をこう送ってるんですね。でね、こう、まあ、瞑想をしたりだとか、見た夢の報告だとか、テレパシーの実験などこうしてるわけです。でね、そのメールで送られてくる様々な本部からの指令を、まあ、実行しながら、時折届くこのわずかなこの食料だとかね、水だとかをもとに、まあ、生活していると。で、それはね、このいわゆるこの属性の汚れを浄化して、まあ、安住の地を目指すための、まあ、修行とされてんですよね。でもね、この修行というのがね、まあもちろん無人島ですから、このかなり、まあ、ハードなので、で、そこでこのある種のこの本能と、この欲望と、ある種この宗教的節制とこう、ぶつかり合うっていう、まあまあお話なんですよね。あのね、もう大前提言いたいのは、まあこの作品のこの原作なんですけれども、山本直樹さんの、まあ、漫画なんですね。でね、たまたま僕はビリーバーズという漫画、まあ、読んだことが、まあ、あったわけなんですけれども、この山本直樹さんというね、作家さんは、まあ、いわゆるこのねじれた人間関係とエロチシズムの融合、まあ一言で言うとですよ、いろいろな漫画描いてる方だから、難しいけれども、ねじれた人間関係とエロティシズムを融合した作品が非常にこう多いと思うんですよね。でね、ものすごく山本直樹さん原作の漫画は、映画化されていて、例えば僕らはみんな生きているだとか、あ、ブルーだとか、君といつまでもでしょ、あとテレビばかり見てるとばかりなる、最近、ファンシーとかもありましたね。多分ね、作品がもう15本以上映画化されていると思います。で、そんな中、やっぱり山本直樹監督、原作のやっぱこのビリーバーズを誰が監督したかと言いますと、ジョージョ秀夫監督、いや、ものすごい僕はね、適任だと思います。で、ジョージョ秀夫監督というのは、そうですね、まあピンク映画出身と言ってもいいでしょうね。もうピンクの世界だったら、まあジョージョ監督のこと知らない人はいないぐらい有名な方で、つい先日、まあ近いところで言うと、アルプススタンドの端の方で、まあ一躍有名、そして映画賞を取りまくったと。僕ね、この山本直樹原作アニメをジョージョ秀夫監督が、撮ったっていうところでも素晴らしいと思うし、あとこの作品ね、実はね、ヤクザと家族だとか、東京リベンジャーズなどの出演している、磯村隼人さんが主演なんです。で、そして、北村由衣さん、そして、宇野昌平さんと、まあ、この3人がベスト。本当にベスト。要は、敵役。だからね、この作品ってビリーバーズって、もう奇跡的、ベストの人選で僕は制作された作品だというふうに、まあ思います。でね、まあオープニングからね、ほとんど説明もなく、なぜその島で3人の男女が生活しているのか、説明はないわけなんです。でもね、徐々に理由がこう分かってくるわけですよ。その説明がほとんどない分、物語、映像にこう引き込まれていくっていう状況があるとともに、その3人のある種強い意志と、まあ、トラウマですね、が徐々にこう浮かび上がってくるっていう、まあ非常にセンスのある僕はね、物語推移だと思います。でね、あなたの夢の中に入れてくれるなら、私の夢の中に入れてあげようっていう、まあ、セリフ、そして教訓みたいなものが出てくるんですけども、
見終わった後、僕はこのあなたの夢の中に入れてくれるなら私の夢の中に入れてあげようというセリフがね、もう本当頭の中でリフレインしました。最後に言いたいのはね、この作品っていうのは信仰と性的欲望の狭間で葛藤する男女の物語という視点もあると思うんですよ。いや、ものすごい深い物語だし、いろいろな見え方があると思うけれども、やっぱりリビドーというものとね、信仰というもののこの相入れなさ、まあ、この、まあ、ビリーバーズの中での教えなわけなんですけども、この辺で、男女3人がどううごめくのかっていうところね、注目してもらいたいと思います。映画ビリーバーズ、ぜひ劇場で体験してみてください。